場所取り？自転車持った方がいいかな。1個目は電気もりもりがです。行くぜ。どっち行く？滑り台行く？ロープ行く？あっち。あっち行くのね。あっちって言ってもさ、どこも降りれないんだよ。次へレッツゴー。ステップ2は滑り台。ステップに。あ、違う、2だ。3、2、1、ゴー。ドン。ステップ3、あ、違う、3へレッツゴー。3はステップ階段。見てすごいよ。やだよいしょ。はい、吊り橋。3できた。次4。4は割れた吊り橋。レッツゴー。私最初でママ俺が最初じゃないんだ。そうだよ、パパ最初。本当に一方通行って書いてある。わあ。許してあげる。揺らすとこね。すごい。パパの方が揺れてるよ。揺れないの。バックが引っかかる。大きい。揺らさないで。めっちゃ揺れるやん。揺らさないで。めっちゃ揺れるやん。早く早く早く。なんで？カメラに近づいたら撮れないじゃん。撮れるよ、大丈夫。高性能カメラだから大丈夫。そういう問題じゃなくて。あのさ、片手しか使えないって結構よいしょ。あるよ。できた。次は5。ロープ橋。レッツゴー。これ？僕がさ、俺だ。うわ。得意なやつ。そう。かっこいいね。ここ？超慎重に。あれここじゃないんだ。なんでもダメだってね。ストップ。次は6。三角橋。レッツゴー。
すぐ近くに。あ、もう。あ、本当だ。やば。やばいやば。でもパパカメラマンだからいいんだよ。バヤン。よいしょ。よいしょ。よいしょ。わ、急だ。バーン。何個だ。おい。いけた。もう一個ある。よいしょ。手離してもいけてる。友のさある。到着。次は7番鎖橋。レッツゴどれ？ー。なくなった。なんかなし。なし。あ、これじゃん。そういうことか。8番はターザン滑車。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 レッツゴー。あ、ごめん。これ普通にやりやすい。はい次。9はネットマウンテン。レッツゴー。パパ、待ってよ。10は平均台。レッツゴー。行きます。今も平気だな。これ。これだったらこのままいけるかもね。乗れねボヨーンボヨーン。え。落ちた。11はピラミッドロープ。レッツゴー。息上がっとるかな。多分疲れてるな。次は12空中散歩。レッツゴー。行きます。この音って何？君？キモ。キモね。何の音？キモ。怖い。やめてよ。ねえ。高いの最初の。本当だよ。しかも難しいよ。ね。まあまあ。ここ？全然読めない。そうなんだ。無料だけどさ、足がいけないよ、怖いし。じゃあこっちはね。あんたがやってないから。ねえ、だから揺らさないで。迷子じゃないよ。やめるよ。パタッと持ってた。やめないからね。
シートの上をあー終わったでもこたつ怖っ顔がないね。マジこれ顔がない。顔がない。左こそしてた違うちょっと待ってできた大変だな無理だよ12番 OK？ 痛い助けて13のぴょんぴょん飛びレッツゴーって言ってやったんだけど14は壁登りレッツゴーで近くなんだけどね15番はグラグラ円盤レッツゴーここだグラグラ円盤楽しくて暑い半ズボン着てくればよかった久しぶりだ、マルタ。マルタブランコ久しぶり。
ばってえ、走れた。これにしよう。いや、足つかない飛べ。やだやだ、それで転んだことあるからやだ、転んだことあるからやだ。うちなんかこうして頭から落ちたことが保育園の時もあって。おい、今どこ行ったんだ。帰ってきて次待ってんのかな。じゃあな。17は斜面ジャンプ台。レッツゴー。行きます。おいた。出た。18はゆらゆら運転。レッツゴー。どっちの方がいい？ゆらゆら運転。行きます。手滑る。手滑るから無理。19はぶら下がりロープ。レッツゴー。無視すぎ。いくよ。なんかこれ普通？いやもう一回やる？やだ。20はターザンジャンプ。レッツゴー。熱っ。ここか。かっこ悪い。そこかっこ悪い。見てねえ。ジャンプでもいけるいらなくね。ロープ必要なくね。普通にいけるよ。ほら。ゴール。21はブランクカッチャー。レッツゴー。見てねで20。行かないです。いくよ。座れない。もう一回。座れなかった。そのままでいいじゃん。そのまま座りな。いくよ。いきます。せーの。ガッツイエーイ。楽しかった。22は草登り。草り登り。レッツゴー。よいしょ。ここだ。これいらなくない？三連目はどこにあるんだよ。これ重っ。確かに必要ないかも。確かに必要ないかも。
23はネット作り。レッツゴー。24はあら滑りたい。レッツゴー。バイバーイ。おお、バイク乗ってきた。イエーイ。他に言えんのか。気持ちいいぜ。気持ちいい。へへへへ。自転車楽しい。車で？車通るとこだよ。自転車楽しい。明日の足が風が。筋肉痛だぜ。大丈夫？明日何もできなかっあ、大丈夫、行きます。た。明日は明日で歩くんですよ。ママに追いつく。ママに追いつく。ママに追いつく。気をつけてね、カーブだよ。気をつけてね。全然カーブじゃなかっ私ママ抜かしたい。ありがとた。ちゃんと道なりに行ってくださいよ。う。どっち？まっすぐ？パパ気をつけてね。カメラも見るんじゃなくて、カメラばっかり見ちゃダメだよ。ポンポコマウンテあ、ごめん、下行っちゃった。説明せんで。行きます。帰ってきた。怖かったんですけど。あ、うまい。はははじゃねえ。なんでですか。もっと早くお願いしますよ。
うまい。どこなの？配達へは約1時間かかります。皆様、ご準備をお願いいたします。繰り返します。冒険装置およびストーブ場の終了時間は午後4時30分です。おお危ないオーケーナイスいいボールだオープンちょっとつかまつかめないの。オーケーナイスボールのけたおーナイスオッケーナイスボール